こんにちは、ベルネスキッチンの関口彩子です。今回はこちらです。キャベツを使ってとっても簡単な糖質オフメニューをご紹介します。蒸しキャベツのダイエットオムレツになります。実はですね、これから作るお料理、私のリアルな夕ご飯なんですよ。一人暮らしの方とか、自分の分だけのお昼ご飯にしたいとか、夜軽めに簡単に済ませたいなんていう方にぜひ作っていただきたい、本当にヘルシーなメニューになります。お家にあるような材料しか使いませんので、ぜひ最後までご覧になってください。ベルネスキッチンでは、食から始めるアンチエイジングをテーマに、心も体も元気になる情報を続々と配信していきます。ぜひチャンネル登録してくださいね。材料はこちらになります。キャベツと卵とツナ缶、たったこれだけなんですね。キャベツはビタミン C が豊富で、あとその他ビタミン K、 これは止血とか骨を強くするビタミンなんですけれども、その他に胃の粘膜を保護したり再生するキャベジンというね、まさにあのそのまんまの名前なんですけれども、そういう物質をたくさん含んでいるので、胃が疲れている時なんかにもおすすめなんですね。でこれね、キャベジンってビタミン U とも言われていたりします。それから卵とかツナ、ダイエットに必要なタンパク質やビタミン D 群を取ることができます。キャベツは細切りにしていきます。まず芯を取ります。キャベツの切り方はお好みなんですけれども、キャベツがね、細い方が口当たりがよく仕上がります。準備するのはこれだけです。たっぷりのキャベツが食べられるレシピになります。キャベツは油を敷かずにそのままフライパンに入れていきます。かなりね、たっぷりの量なんですけれども、これね、蒸しちゃうと結構しんなりしちゃうんですよ。ふんわり仕上げておくのがポイントになります。はい、でここで蓋を閉めて、で細火にします。でキャベツを焦がさないように、ここでもうキャベツの水分で蒸してしまう感じですね。ちょうど今3分程度経ちました。ちょっとキャベツがね、しんなりしてきましたね。はい、でここでですね、ツナ缶を油ごと加えていきます。まあ、ダイエット中だからね、油控えたいと思う方もいらっしゃると思うんですけれども、意外とね、糖質をこれオフにしていますので、まあ、その分ね、油はそんなに気にしなくて大丈夫です。むしろこの油はね、美味しくさせてくれる油だし、あとマグロの中にね、含まれる栄養素が溶けていたりもしますので、ぜひね、ここは調味料だと思って活用してください。ノンオイルタイプのツナ缶をご利用の場合は、卵がくっついてしまいますので、何かね、オリーブオイルとかごま油とか、何かお好みの油を少し足して、全体に油が回るようにしてください。でキャベツのね、ビタミン K は脂溶性のビタミンなので、油と一緒に取ってあげた方が吸収も良くなります。でここでね、卵を溶きほぐします。ずっと弱火のまんまです。そして溶きほぐした卵をキャベツの上にドバーッとかけてしまうんですね。はい、で全体に卵を少しなじませます。で完全に卵が固まってしまうとキャベツがまとまらないので、ちょっと半熟ぐらいの状態で大丈夫です。である程度卵が広がったところで、キャベツをこう真ん中に集めていきます。でこれね、卵が半熟状態の時にこうしっかり集めていただくのがポイントです。なのでね、もしちょっと不安であれば一回火を止めていただいて、で卵を全体に絡めてからまた弱火にしていただいてもいいと思います。はい、形が整いました。はい、また蓋を閉めて、ここで2分程度蒸し焼きにしていきます。キャベツをですね、半分に折りたたんで形を整えていきます。仕上げに鰹節をたっぷりかけていきます。このあたりはね、お好みなんですけれども、まあ、あのちょっと和風に鰹節の風味を楽しみたいと思います。そして刻んだ大葉です。これはね、青ネギの刻んだものとかでもいいですね。ちょっとね、こういう青みがあるとアクセントになります。ポン酢をかけていただく感じですね。はい、蒸しキャベツのダイエットオムレツ完成しました。ちょっとお味見をしてみたいと思います。卵の割合はね、かなりキャベツに対して少ないので、
ほとんどね、キャベツを食べてるような感じだと思うんですね。だけどね、その分とってもヘルシーなんですよね。うん、キャベツのねシャキシャキ感が結構残ってるので、もうそれだけでもね食べ応えありますよね。これはねお好みで柔らかさは調節できますので、少し柔らかめに仕上げたければね、しっかりと蒸していただければいいと思います。鰹節と大葉とねツナの組み合わせがすごく合うんですよ。ほとんどがキャベツなんですけれども、本当にねタンパク質がいろいろ入ってるせいか、すごく食べ応えもあって美味しいです。で、量はね結構たっぷりありますけれども、全部食べてもね500キロカロリーないぐらいです。食べたいだけ召し上がっていただいて大丈夫なので、本当に安心してダイエット中でも楽しめると思います。今回はシンプルな材料で一人ご飯や一人暮らしの人にもぴったりな蒸しキャベツのダイエットオムレツをご紹介しました。まあ、オムレツと言ってもね、卵メインではなくキャベツメインのオムレツになりますので、ちょっといつもとは違う感覚ですけれども、もう野菜たっぷり で本当にお腹いっぱい食べていただけるレシピなので、ぜひ作ってみてください。最後までご覧いただきありがとうございました。また別の動画でお会いしましょう。